洗濯機に00入れるだけ。プロも驚く裏技参戦。1つ目、乾燥時に氷3個を投入。蒸気効果でシワが 95% 消える。アイロン時間が10分の1に。2つ目、洗剤投入前にお酢大さじ2杯。洗浄力が2倍。柔軟剤不要で年間8000円の節約。3つ目、アルミホイルを丸めて洗濯槽へ。静電気ゼロ+洗浄力 30% アップの二重効果。プロのクリーニング師が認めた科学的根拠あり。この3つで年間クリーニング代3万円が浮きます。明日の洗濯から即実践可能。